Ohayo Wang-san, watashi wa anata no sewa o suru kangoshi no Dian desu. Furunemu o onegai dekimasu ka? Seinen gapi mo onegai shimasu. おはよう、私はケンワンです。私は1973年6月20日に生まれました。今日は何を感じますか？まあのようです。まだ咳がひどく、痰がなかなか出ない。わかった。咳を和らげるために、キョタン薬と気管支拡張薬があるだけだ。以前の検査に基づいて、肺の場合、上半にロンキクラクルが見つかりました。だから私はあなたに胸部フィジオテラピーを行い、交換的な咳のテクニックと適切な位置を教えます。最後の食事はいつですか？それは私の朝食でした。そして私はおやつを食べませんでした。わかった。肺についた粘り気のある痰を出すために今胸を叩いてもいいだろわかった。う。まず最初にファウラのポジションを与えます。10秒で胸を叩きます。わかった。深呼吸して吐き出す必要があります。呼吸中に胸の振動を与えてくれますか？わかった。さて、最初のサイクルを試します。深呼吸して吐き出す。平手で振動させる。2回目の深呼吸して吐き出す。3回目の深呼吸して吐き出す。4回目の深呼吸して吐き出す。5回目の深呼吸して吐き出す。あなたは何を感じる？ここまでは順調ですね。咳してもいいですか？そうなんですか。咳のテクニックを教えてあげる。深呼吸をして咳をしながら強制的に息を吐き出す。君の番だ。わかりました。試してみます。じゃあもう一回。胸に痛みを感じる。不快感を感じても正常です。コップ一杯のぬるま湯を飲んで休憩をしてみてください。はい、お願いします。10分または15分間この位置でじっとしていれば各痰が呼吸経路に落ちます。咳をして痰を吐き出すようにすると良いでしょう。ファウラのポジションを与えます。10秒で胸を叩きます。わかった。深呼吸して吐き出す必要があります。わかりました。ワンさん、昼食後、また戻ってきて薬をあげます。またダイアン、ありがとう。